元素1分解説第83回はポロニウムです。ポロニウムは原子番号84番の元素で、常温常圧では銀白色で固体の金属です。ポロニウムは放射性元素の一種で、自然界では主にウランが放射性崩壊を起こし、鉛に変わる過程で発生します。ポロニウムの放射能はとても高く、最も有名な放射性物質であるウラン235の1億倍を超えます。さらに、ポロニウムには消化性があるため、体内に取り込むととても危険ですが、体内に取り込まなければあまり危険ではありません。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。